ツクシガモはカモメカモカに分類される鳥類の一種である。ユーラシア大陸の温帯部に広く分布する大型のカモで、日本へは少数が冬鳥としてトライする。ツクシガモの分布域。黄色が繁殖地、青が越冬地、緑が一年中見られるところを表すヨーロッパ北部の沿岸とアジアの中央部で繁殖し、冬季は南ヨーロッパや北。 アフリカなどの地中海地域やインド、中国東部、朝鮮半島南部などに渡り越冬する。ドイツ北西部のワッテン海にはヨーロッパ北西部の約10万羽が集結する越冬地がある。日本には冬鳥としてトライするが、特に有明海を中心とした九州北部でトライ数が多く、畜紫がモの網ミもここに由来する。 九州以外では主に西日本で時々飛来するだけだったが、日本最大の干潟を持つ有明海の諫早湾の干潟が干拓により消滅した年より、瀬戸内海や大阪湾をはじめ、各地で定期的に少数が記録されるようになった。大阪湾の弓江津では200羽を超える数が報告され、九州に次いで最も多く飛来する場所となっている。東日本では稀に飛来する。 全長58から67センチメートル。翼海長110から133センチメートル。マガモよりも大きく、カモ類とガン類の中間くらいの大きさがある。くちばしが赤く、頭から首にかけて、光沢のある緑黒色で、肩羽と腹部中央にもこの緑黒色が入る。胸に太くて白い首輪状の模様、その後ろに茶色の同様の模様がかかる。 翼と、おば先端は黒く、足は鈍い赤だい色をしている。カモ類としては珍しく私有動食だが、オスの額には、ガチョウと同様にくちばしと一続きになったコブがあり、特に繁殖期にはコブが大きくなる。若鳥は、頭部が光沢のない開国色で、他の体色も全般に鈍い。採示する群れ越冬地では、干潟や内湾に生息し、海岸や海面で休息する。 通常は小規模な群れで行動しているが、渡りの前には千羽近くの大群を形成することもある。繁殖期には海岸や川口、内陸の湖沼などに生息する。植生は主に動物食。祭事は主に干潮時に行い、潮が引いた干潟で地面にくちばしをつけ、振りながら歩く。くちばしに触れた甲殻類や貝類、藻類を食べる。 その他小さな魚類や昆虫などの水生動物も食べる。繁殖形態は卵生。繁殖期は4から7月で地面に掘った穴や軌道に草や羽毛を敷いて映像する。産卵数は7から12個でメスが放卵する。育数は雌雄が共同で行う。ありがとうございます。